ペンタスは、アフリカの多くの地域とイエメンに自生するアカネカの、低木。同じトガに属するサンタンカの花と姿が似ているため、和名を、草サ,サンタンカという、草花として知られており、バタフライガーデンに植えられる。語源は古代ギリシア語で、語を意味する、パイニュータウイープシロンで、ラテン文字に本字すると、ペンテとなる。これは、本種の花冠が5つの花びらを持つことに、 由来する。花弁の姿が星型のため、星に願いを込める意味合いで、花言葉は願いごと希望が叶うとされている。原産地は熱帯、東アフリカからイエメンで、暑さにシ因が体感性は低い。そのため、越冬に最低摂取5度は必要になる。高さは0.3メートルから1.5メートルにもなる。株全体に短い毛があり、5月から11月に、 なると、茎の先に、計1センチメートル前後の星型の花を30輪から40輪、咲かす。花の色は白、赤、ピンク、紫の4種。常緑植物である。過湿に弱く、風通しと日当たりが良い場所を好む。風通しが悪く湿度の高い場所では、灰色カビ病や、立ち枯れ病に感染する。枝の密度が高いと、貝殻虫が発生することがある。 ありがとうございます。